ここで切れますか、ここで切れる、ここで切れる、さっさっ切れながら切れない、でも今日ちゃんと天ぷらができれば何もしなくていいじゃん。で、切ったら彼が入ってくるから切ったと同時に切ったらすぐ持つ、そして動きを持つ、切ったらすぐ持つ、切ったらすぐ持つ、準備してこっちにしてこうやって平行のフライングした切ったらすぐ持つ、そしてバッ、こういうつもりもう一回バンってやらないと、いただきましょう、まあ、静かであれっていうことにかあれだなって足を浮かせるもう繋いだら止まるだから止まないよね、足を使わないで引いてこのままこうあとはこうしたりこうあとだけやる右に手を下ろせば電池かけるで、この手を下ろしてくれば電池かけになります。この手そのままここどうぞってやっといてこうやってやればいいので、普通にいいから何しろ足をなるべく足はあまり使わない、足を使わないでここだとね、ちょっと離れて彼が向いてるから、もうちょっと彼が僕の一番安全な位置ってのはどこかって、ここじゃないの、どちらその辺の、ここが何でもいいでしょう、ここは何もできない、そこはちょっとやらなくて、来るから足ちょっとやっただけで来るから、来るからこうすれば彼はワンステップないと思う、1、2ってやらなくてもいいと思う、1、2って足をついてくれればと思う、でもここは一発で来ちゃうんだ、すごくやらなくて、だからそれからこうやって切ったらここまで、そうすれば手を下げてきても手を下げなくてもその形という話だから、場所を最初、場所が一番優先、場所を待ってもらって、それからこう、もしくは近いと、さっきこれ、小手返しと同じですよ、小手返しと同じで、今一つ前やった小手返しで場所があったから5分そんな場所がないから、場所がないからここでこういうふうに使われているんですか、技は同じだから、こういうふうに、で、こういうふうに場所がないから、使わないじゃあ、ちょっと、右に投げた、場所優先なんですね、場所切ったら、ここに来たんですよ、でもね、この手、やる手がね、こうなっていっちゃうと、こうなって、外に行っちゃうと、いつもこの手は別の前持って振るときと同じ、さっきの、こうやって、こうやって振ってないんですよ。必ずここで、さっきやる。さっき、一番転換のときに行ったら、ギュンってやったらこうです。それか、そこでやってる。ってことは、ここでやってるんですよ。これが、こういっちゃったら、彼は、こうやって、こういうふうに離れちゃったら、
だからこんな。じゃあもう少し。こうしましょう。ね、こう、癖切りましたら切らないと思うんですよ。こうなっちゃうんですよね。こう、癖なんですよね。今度、こんなやつか。こう入ったら。こうやりましょうか。で、そうすると、その、髪が切れたら、こう、その状態が。こうやって切るんですね。こうやって切る。よほう。今と俺がどうですよ、これね。これ返したこれ返しが、こう出ましたこれで来たこれでは、この前こうやって、だからこの前、こうそのこれで、こうで浮かぶってこうだったそして、こう今じゃやってんのは全部同じ今までやったら全部同じ技名前が違うだけ、前が違うだけ形は全部同じやってることは自分だけで両手で使えこれも難しい全然でスパッとこうしてガチでしょこれガチじゃあこれやってみましょうそう、これ今上から来たんですよこの下からで何がどこ投げるとか言うと今度で下からこうここにこれは取ったら、向こう投げるか、向こう投げるか、向こう投げるか。要は、だって今の上、この下ね、下だと、さっきはこう下になるんですけど、この長さで。でも、さっき、今度はこっちが、だからお尻の方に向かって、こうね、こう。
しいじゃない。こっちに座れる。こっちに座れる。こうやって下から入った。下から。で、それに、さっきはこう、こっち。こっちに入った。今度は、こっちに入った。グルーリングコーンとこういう、こっちから。で、こうなった。やってることは大体同じから、ただ、だけなあと足伸ばします。外れないように。それ以外やってないですよ。やってないですよ。まっすぐ歩いて、まっすぐ下ろすから。ただ足の位置が違う。若干違うですよ。足の位置が違うから彼は動かない。ということは、ね、こうやって、いい場所もらったら、食べたい。最後に、上げておく。これあげる。いつも思ったら、網取って取れしかないです。いい場所もらったら、上げてたらいいです。そうしたんですよ。ね。ってことは何かけて、ワンワン下げて、そうです。で、こう。1回まで行ったら、これを、ね、それから手首の線をこう出してあげると、彼は受け取りやすいんですよ。それじゃないと、すごく取りづらいです。私はさ、この辺に、すごく取りづらいでしょ。1回まで行ったら、もう、こっちへ、こっちへ、出なし。そうそう。彼が受け取りやすいということは強引じゃない、強引じゃない、楽にした、優しくしてるってことですね。今度はこう来ましたけど、ここで持ち帰るのこう強引来た、ずっとその前、今はこっちから来た、今度この手、この手がこういうふうにこう行ってるの、これ三個で、そのままやっぱりこれを引いてあげれば三個でこう外から動かせる。引きは中に入ってた。こうして引きはこのままこうこっちに入ってた。でもここ、こういっぱい回ってきたらここでこっちに引っ張っちゃう。へそに合わせながらこの層に出してみる。向こうへ。それで、自分の頭の上に。一度にいろんなことができるようになる。やってることは多いですね。じゃあ、三回。こういう力じゃないんですかね。まず、これ。こういう力、こういう力。こういうふうにやってるわけです。こうやってやってるわけじゃない。これ、こうなっててもさ、この層の皮なのか。皮をこう、こう、ぐるりんこに、皮が動いてこないから、最後の皮が。こうなってるから。だから、これとか、このグーってやっても、力任せで、こういうふうに来てるから。彼はさ、手袋がないのね。優しがって、こう、皮がぐるりんこに。皮が動いてるこれまで。そういう感じでやらないと。ガツンってぶつけてやっちゃったら、ぶつかっちゃったら筋肉になってやる。こうやって指で取ってこう思う。だから、別にさ、そんなに力入れてない。そういうふうにやってほしい。なるべく、まあ、それは練習だったからあるんですけど、まあ、そういう動きがある。こう、ギュッて、持っていかない。触ってるくらい。そして、こう。こう。だから、3分。ここじゃ取れない。ここで三回落ちたら、このこうなっちゃう。だから、ここ取ってないの。いい場所来て、じゃあ、初めてとか。取りや、一番、なんていうの、自然な形で取った。これに来てから初めて取った。それまでは、ただ来ないように、セーブしてる。触ってない。いい位置ですよ。ここで初めて取れるじゃん。
として余ってて、考えすぎちゃうと自分が崩れちゃう。じゃあ今度こうやっちゃって、ここから今度何を起こすか、ちょっと気になるんで、めんどくさいですよこれ。そうですよ。ぬるぬる。という感じでやってます。